なはいね、行こう。これってきっとあれでなってんだよね、台風で。去年の。ああ、そういうことか。いける？気をつけて、気をつけて。足首やりそう。ミキより心配。ただ降りるだけでなんか体怖そう。ああ、怖い怖い怖い。これ一緒だったらいけるんだけど、あそこで一歩行った時がバランス崩したら終わりだもん。雰囲気がなんか顔がデロンってしてる。どう思う？長田、よかった。やっただ。ほんと国なんだね。面白いね。ここちゃんの方が面白かった。
やむずのね。今日は結構飲む。これ大体あるかな。おの見てツイストまあまあね待って待って待っておでよし向かってはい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 よはい見て待ってだよ見てなあ見てにちゅはいじゃあ問題ないないこっち行くの？ちょっと歩いたね。